ゲッツー取れるか。4、6、3と当たってゲッツー取りました。初球の変化球うまく打たせました。ダブルプレー完成でツーアウトでランナーがなくなります。今はうまく打ち取りましたね。いいところに投げましたよね。初球がすごく大事だと思うんですよ、はい、ストライクを取りたいけれどもあまり甘くいくと怖いっていう中でもう絶妙なところに投げ込みましたよね。外のフォークでした。外のフォーク、それバッター手出すだろうけども